おはようございます。どうも高津です。そこにボラがたくさんいます。ということで今日はですね、久々に瀬渡しで沖の方に出ようと思っております。どうせ暗いけ先にラーメン食べてだけど予感買わないで先にラーメン食べて行こうと思って大失敗。ないやこれ大失敗。みんな想像だけ膨らませて想像だけ膨らませて大失珍しくなんかホームページになんかいろいろ見て調べてたらしいですよ。敗。わおねえ。マジでやる来ましたよ。朝一一発目来ましたよ。来ましたよ。ガツンチュ当たりやったっすね。いやーいいっすね。多分まだ向こうみんなよいしょ釣れてないんでですね。よし。フグやん、もうなんフグやん。でかいな。これは点数に入るのでしょうか。フグです引き続き頑張ります。今日はみんなフグしか釣れてないですね。やりましたねやばいっすか。いやタモいるでしょ。いいっすね。前田さん、タモああ切れた。ブリやったんです負けた。
負けたに2連敗負けた2連敗負けた2連敗負け最悪や最悪やあれ最悪釣れた？さっきブリ BB さんがブリいやもう近くまでおったんよ。最後切られた。うんだけど今日2発ブリが来た。来た来た来た。でかんだつ。すごい口にくわえど。ブリですかね。でかすぎでしょこれ。ありがとうございます。ダッツやないですか。でかいっすね。しかもダブルで引っかかったじゃないですか。これしか来ないまだまだ頑張ります。おい負けとうよ。エソの数負けとうよ。エソの数が負けとるよ。いいですね。このサイズ。これはスタイルですね。かまぼこ作れますよ。釣り身で。アジが来ましたね。よしよしよし。来た来た。やっと来た。やりました。本当ですね。すごいですね。5匹目です。これ全部持って帰れよ。かまぼこにしようか。できるですね。今からまだ釣れるっすよ。エソ狙いで。来た来た。ベ
ら。すごいことなっちゃう。すごいことなっとう。一気に来た。結構ある。そうですね。鹿児島が。さっき電話あったんです。